はい、こんにちは、森田です。今回のこの動画はですね、第6章ということで、資金管理と業者リスクということについてお話をさせていただきたいと思います。で、モンスター FX 今までという、手法はですね、今までおそらく皆さんがやったことないようなトレードの手法だと思います。おそらく今まで皆さんがやってきているトレードっていうのは、1回のトレードのその資金がですね、2% までの許容リスクとかそういった形でトレードをしてきたと思うんですけども、モンスター FX の場合はその1回1回のトレードではなくてですね、その大きなその方向性をまず決めて、それが間違ってしまった時、それが過ちだった時に初めて全決済ということになってきます。そういった意味ではですね、エントリー当初からですね、逆方向に値動きがあった場合というのはどうしても損失になってしまいます。最初の方にね、例えばここら辺からスタートしてでこういってその後で逆方向になった場合っていうのはこっちからのそのデイリーベースでの利益と含み益が出てるので大丈夫なんですけども、どうしてもねエントリーし始め、じゃあ始めましょうって言ってからそこから思った方向の逆っていうと、これはもうどうしても勝てない勝負になってきますね。はい。そういった意味ではそこで全決済になってしまうんで、複数のポジションがですね決済になってしまうわけです。そうなるとですね、もしね自分がトレードできるお金の全てを1回のこのモンスター FX のトレードにしてしまうと、もうそれでもう全部が終わってしまう可能性っていうのが十分考えられるわけです。ですからモンスター FX で入れていく資金っていうのは自分が許容できるリスクの10分の1の金額を口座に入れてスタートしてほしいということですね。非常にね少額、もう最初慣れとかねそういうのもあると思うんで少ない金額でスタートをしてほしいんですね、練習がてら。でまずねこの感覚を覚えてほしいんですよね。この1時間足での波を上下で取っていくっていうその感覚とその自分が持ってる縦玉の平均値をしっかり出して、で損切りラインを決めて、そこまでのリスクが一体いくらかっていうのを気にしながらトレードするっていうことをまず練習でやってほしいわけですね。まずはそこがスタート地点だと思ってます。で非常にね爆発力がある手法なので大きい波に乗った場合っていうのは非常に大きな利益をもたらしてくれます。だからそんなにね大きい軍資金でやる必要さえないわけなんですね。1万円でそのスタート仮にしたとしてもですね、もしそのトレンドにうまく乗った場合というのは非常に速いテンポで資金が増えてきますので、そういった場合はですね複利でですね徐々にポジションを増やしていくような形、損切りを切り上げながら複利でやっていくような感じで十分利益っていうのが出せるのでもう全部なくなってもいいぐらいの覚悟のお金を入れてスタートしてほしいです。はい。で業者リスクということなんですけどもよくね森田さんはどの口座使ってますかとか、その口座は大丈夫ですかとかよく聞かれるんですけども、基本的にどの証券会社も大丈夫なんて思っちゃダメです。はい。僕はいつもそういう姿勢でいます。日本の信託保全の業者でもそうですし、海外のブローカーでもそうですし、たとえどんな証券会社でも安心なんと思ってちゃ絶対にダメです。はい。メジャーマイナー関係ないですね。XM だろうがどこだろうが関係ないです。業者のリスクっていうのは
常にあるものと思ってください。ですから僕の場合は、実際にトレードしてる口座とかでも、僕の場合はもう200万超えてきたら基本的に出金していきますので、口座に100万あればレバレッジも含めて十分な金額なんで、200万とか300万とか、超えてきたら僕はもう出金必ずするようにしてます。ポジションを持ってノーポジションにしてからですけどね。はい。それが本当の資金管理だと僕は思ってますので、そもそもその証券会社に大金を入れとくこと自体がいつ何が起こるかっていうのがわからないわけですね。はい。よくね、いろんな高速スキャルリングで口座凍結されたとか、そういうリスクもありますし、いつ何が世の中に起こるかもわからないですし、そういった意味ではですね、その資金を多く入れとかないっていうことはですね、非常に僕は大事だと思ってます。はい。で、モンスター FX の活用方法としてはですね、本当に最初に少ない金額で始めていただいて、まずはこの波の上限のね、取り方に慣れていくことですよね。それでデイリーベースで自分で増やせるかどうか。で、大きいトレンドのね、方向は自分はちゃんと正しく読めるのかとかですね、そういうのにまずは慣れていくこと。そういうことをしていくことによってですね、実力もどんどんついてきますし、トレードでもね、どんどん勝てるようになってくると思います。なので、本当に1万円で十分だと思います。で、どこのね、証券会社がいいかっていうと、僕がね、今も使ってるのはゲームフォレックスっていう、会社ばっかりなんですけども、出金も今までも10回近くやってますけども、非常にスムーズですし、あとお衣装がないんですね。これは非常に大事なことで、